のんちゃんのヨガにようこそ。本日6月14日土曜日、皆様いかがお過ごしでしょうか。本日はくしゃみしゃっくりが逆流することはサンスクリット語で何というかについて音読してまいります。くしゃみしゃっくりが逆流することはサンスクリット語でウダーナと言います。ぜひ皆さんの身近な方にも教えてみてくださいね。それではおやすみなさい。